はい、シンシンです。モンターナさん最高。ドリップポット購入しました。シンシンチャンネル。で、僕購入したのはスーパーセカンドストリートで購入したんですけども、モンターナさんから出てたとは思わず、マジでというようなことでした。このね、デザインが大好きで、でね、またね、俺は前回ね、モンターナのね、コーヒードリップポットを購入したんですけども、思いっきりロゴがあって、まあ、それが気に食わんっていうような話をしてたんですけども、今回これに関しては、なんとなんと、ロゴが一つもない。なんとも、なんともいいものを作ってくれた。だから逆に、モンターナと言いたいっていう、口コミですよね。これどこのやつですかみたいな。いや、モンターナから出てるやつです。っていうぐらいのもんです。もしここにロゴがあったら、まあ僕はちょっと買わなかったか、まあステンレスだったので削って、もしかしたら使ってたかもしれないですけれども、見てください、これ。これね、おそらくね、カリタのね、同じぐらいのサイズのものがあるんですけど、俺それをもともと使ってたんで、このデザインとか、この大きさに非常に、こう、なんていうかな、愛着がありまして、で最初これを見たときに、うわーって思って、これはいいかも。で、値段がね、1980円なので、借りたやつ6000円か7000円ぐらいしてたと思うんですけども、まあ、その他にも、まあ、それでもちょっと安めのやつありますけど、それでもモンターナのやつがね、1980円 で、しかもね、その辺の、セカンドストリートとかで、多分売ってるので、購入できるっていうので、まあ、18-8ステンレスだったので、サビに強い、そして強いっていう。いいなぁ、これ、と思って、もう俺もうこれ大絶賛ですね。で、この後、湯を沸かして、飲み物飲むんですけども、で、これもちゃんと落ちない。まあ、後でね、これ、蓋が落ちないような、グッて曲げたらね、できるかと思うんですけど、あ、これですよ、前回買ったやつ。このね、ロゴがあるんでね、で、真ん中の黒いのはね、本当にコーヒードリップポットで、もう、湯を沸かしたものをこの中に入れて、そこから、ドリップするっていうような、これですね、感じで使っております。手前のものが、ロゴスのケトルで、今手に持ってるのがバンドックのケトル、メスティンに入るケトルになります。そして今回購入したのがこのモンターナのポット。最高。これは本当に、ずっといい、いい、いい、いいって言い続けると思います。で、100均で売ってるごとくに乗っかるかなと思いましたけども、微妙にツルツルして乗っからないので、網とか乗せて、安定させてやったらいいと思います。アルコールストーブとかがちょうどいいかなと思ったんで、で、アルコールストーブを炊いて、今から 700ml ですね。で、カリタの方も 700ml ぐらいだったかと思うんですけど、0.7 リットルか。なので、それで、多分類似品だとは思いますけど、そのカリタには手は届かず、昔は手が届いてたんですけどね、やっぱりね、お金がね、お小遣い制になってからね、全然使えないので、こういう2000台とかはありがたいんですよね。コスパがいいと。やっぱりその分ね、窓口広くなるし、デザインもいいし、ね、ロゴもないし、で、まあ、総じて言えば武骨だしっていうようなやつですけども、これいいなぁと思ったんで、でキャンプで持っていくっていう分には、まあ、車とかだったらいいとは思うんですけども、まあ、かさばるっていう点では、かさばるかとは思うんですけども、一つ持っていってね、すんごいいい空気、雰囲気の中でこういうのを使うと、いい時間を有意義に楽しめるんじゃないかなと思います。で、これが、沸騰しましたというところで、まあ、大体ね、コーヒーをね、ここでね、やるんですけども、俺はもうコーヒー、紅茶にしましたっていう。紅茶、美味しい。切っちゃってみたいな、まあ、そんな感じですけど、コーヒーよりね、紅茶、まあ、もしくはなんだろうな、レモンティーとか、なんかそういったもん飲みたいなと思ったので、別に、まあ、回す必要ないですし、500円玉の大きさ意識しながら回す必要もないんですけれども、注ぎ口の感じがどんなのかなと思って、まぁ、ちょっと長く注いでるような状態です。全く問題がないです。でむしろ注ぎ口とかもね、丁寧な仕上がりになってるので、作りはね、非常に良いですよ。堅牢ですよ。はい、できました。で、待ってかき混ぜて、飲むという感じで、まぁ、今回は、こちらの、
まあ、仕様レビューになりましたけども、また、こんな動画アップしますので、よろしければチャンネル登録と、高評価などなどコメントとかもよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シンシンでした。